ケイチューブをご覧の皆さん、こんにちは。竹岡圭です。今日はこれ見て、この鮮やかな、目にも鮮やかな感じでね、いやすごい綺麗なんですけど、これね、実は超スパルタン、アウディ RS3 のセダンでございます。で、 RS3 ってね、あのハッチバックの方を皆さんよく知ってらっしゃると思うんです。あれはね、3世代目まで戻ってるんですね。で、この RS3 のセダンはですね、これ2世代目まで行ってるんですけど、2017年以来の4年ぶりのね、モデルチェンジということで、いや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 、かっこいいね。もう私なんかパッと見て、この艶消しのホイールだけでおおって思っちゃったんですけど、まあ、ちょっとこのかっこいい車をね、今日はご紹介していきたいと思います。じゃあまずボディサイズから。全長が4540、全幅が1850、全高が1410ということでね、まあ3ですから、一番コンパクトなやつですよね。で、これね、3はあの A3 っていうね、あの本当に何だろう、コンパクトカーのお手本のようなね、やつがあって、で、まあ、A3 たくさんグレードがあって、で S3 があって、 RS3 だ。これはね、最強スパルタンなんですよ。で、ハッチバックじゃなくてセダンで、このね、一番の大きな違いは、ここに隔壁があるかないか的なところじゃないですか。セダンって名前ついてると、でよりボディ剛性高いですからね、そりゃ早いよねっていうことで、ちょっとデザインから見ていきますけど、これシングルフレームグリルかね、グロスブラックな感じで、まあおしゃれだな。でもここの真ん中の帯のとこは開いてないのね。まあ、ここは開いて、ちょっとさっきちょっと動かしただけであったかいもん。まあ、ここであったかさも暖を取っちゃうぐらい今日寒いですけど、まあ、それは置いといてですね、かっこいいよね。で、これがさ、今ね、これ影にしたら光ってないじゃん。もうなんかさ、日が当たるとこれだけでもうライトがついているかのような美しい感じで、ピカーンとね。いやー、これこれいいなー。で、これがホイール、タイヤ薄いな、薄いよね、2653019だよ。そしてこの中のこのローターが大きくて、で、まあこのセラミックブレーキのでかいことでかいこと、まあ、速いからね、止まれない車はアクセル踏めないですから、もうガツンとね。で、ここにもちゃんとね、エアが抜けるようになってるわ。タイヤ周りの整流とかもすごいちゃんとしてんだね。で、サイドのところもグロスブラックが来ていて、で、リアですけれども、こちらもですね、2453519ですね。はい。いやー、3535かー、薄いなー。で、こっちのブレーキ、フロントを見ちゃうとだいぶね、小さいなっていう感じが、まあ、しますけど、まあ、これクワトロモデルです。はい、FF ベースのクワトロモデルですね。はい。で、まあ、セダンなんで低く構えておりますけれども、お、RS3。 あ、ここにも入ってるのね、ハニカムちゃんがね。で、マフラーは左右2本出しでございます。大きなね、感じになってますけど、ちょっと開けてみますか。ポン、ね、セダンですから、はい、こんな感じです。で、まあ、隔壁といってもトランクスルータイプなのでね、そういう風にまあ分かれてるっていうよりはシートで分かれてる感じなんですけど、どうですかこれ。意外とね、私が届かないぐらい深い。よいしょ。で、この下も、この下バッテリーがドーンと入ってんだな。うんうん。まあ、でもなんかちょこちょこスペースはあるので、パンク修理キットとかね、あとこのエイドキットとかね、そういう普段そんな使わないもの、あとネット使わない時とか、この辺なんかちょこちょこ入るので、意外と物入ると、あ、一生懸命持ってなくてもロックするじゃん。あら便利。なぜロックしたか、ここですよ。ここに引っかかってんの見て、これがこうやって便利だよね。これね、ここにくっついてるのね、こうなってんので、これをこうやってやると、あら便利、これいいね。もう簡単なことだけど、すごい今感動しちゃった。はい。で、ここね、できるだけ掘って横スペースも稼いでいて、そこにね、アクセサリーソケットが一つついてます。で、ここに見えます、皆さん、まずじゃ、これここで荷物引っ掛けることができます。だから、あの普段の買い物でこれだけ広いとゴロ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 荷物転がっちゃうから、ここにね、あのエコバッグとか、まあ、あのスーパーの袋とかかけていただいて使っていただけるといいかなと思います。で、これちょっと多分トランクスルーできると思うから、こっちからやってみるね。こんな感じでトランクスルーします。あのこっからそこの距離は結構あるのお分かりいただけると思います。こんな感じで、私が今ここの
端っこにいるのでこれぐらいな感じなんでね。でもここのまあ高さはね、どうしてもハッチバックと違って制限がありますから、こっち方向に高いものを積むのは難しいですけど、それを倒してこっち方向に積んでいただければ本棚の一つぐらい止めそうな感じがしますけどね。はい、それぐらい広いのでやっぱりアウディなかなかパッケージング上手だと思います。では運転席乗ってみましょう。いいね、ボンっていうかっこいい音がした。電動ですね。 RS3 だからもっとなんかさ、バケットシート的かと思ったら意外と普通にスッと乗れるシートがついてて実用性も高そうよ。今ね下げとくの忘れたんで今一生懸命下がりました。こっからです。じゃーん、私のね位置を見ていただくとどれぐらい上がるっていうのが分かっていただけるかなと思うんですけど、一番下にしたらねもう何も見えないよね。それぐらいの低く構えているので、あのスポーティーなドライビングポジションが好きな方も全然ご満足いただけるかと思います。でこれはよいしょ、結構調整するところが幅がでかい、ありがたい。よし、こんな感じかな。はい、まあね、ボンネット大体見えますよ。あの緑だからすごいよくわかるっていうのもあるし、よく見える。あの車の運転でね、あのなんとなくボディの感覚つかむの苦手っていう人はこういう明るい色とか目立つ色買うと分かりやすくていいかもね。あそこまでだみたいな感じで。で三角窓はないんです、残念ながら。普通あるところにこうドアミラーがドーンとついてると思いますけど、あのカーボンの内側にねちょっと黒くなってるとこあるでしょ、あれは四角のところ、自分が見えないの死ぬ角度って書く見えないところに車が来た時、あの後ろからねとピカピカピカって、車いるからね車線変更とかしちゃダメよみたいな感じで教えてくれる、そういった装置がついております。でですね、足も一番下に下げ、あ一番上に上げてもですね床にかかとをつけたまま操作はできますので、上から吊り下げ式ですけど全然問題ないと思います。はい、こんな感じでね。はい、じゃあねちょっと後ろにこのまま行ってみようかな。てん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 、あ後ろは前ほど重厚感じゃないけど、でもまあこんな感じで乗れますんで、じゃあ勝さんちょっと運転席でポジション取っててください。でこの辺見てみるとこんな感じでギュッと掴めるね、あの掴みやすいのが、ここ面白いね、こう切れてるのね、こんな感じでね。でここが、まあボトルホルダーかな、入ります。でここにはですねエアコンの吹き出し口、やっぱ後ろのエアコンの吹き出し口はここに加湿入らないんだね、入れてもいいような気がするんだけどな。でこれアクセサリーソケットがあります。でねシートの生地はねこういうダイヤモンド的な感じなんで、ここはね結構柔らかいのだからそんなにね、あの後ろの人もガツガツ、まあ、スポーツカーなんでガツガツしてるはずなんですけどね、あのいいと思う。でここの横はほらやっぱりさ乗ったり降りたりするから、あんまりこういうのだと擦り切れちゃうので、しっかりした、生地とかね革になってるっていうところがいいですね。 OK ですか。はい、勝さんのポジションで私が座るとまあ足は全然問題ない。でこれもまたねヘッドレストがでかいんだよね、うん、これもあの私はかなり押し込められ感がありますけれども、でここはもう見るからに私入れませんのでね、入りませんけど、はい、こんな感じです。だから勝さんもねこれだと大きいからな、なんか狭いとか言うかもね。でもまあ3だから、でここはねあのちゃんとこういうとこ高級感あるんだよね、自分用のこうライトちゃんとねあってね、いい感じですよね。じゃちょっといつものように勝さんに乗ってもらいます。はい、というわけでいつものように身長 175.5 センチの勝さんに後ろの席に座っていただいております。まあ入るけど長い時間は嫌だなって言われちゃいました。はい、あのねやっぱりね上方向横方向もねそんなにこう見晴らしがいいわけじゃないじゃないですか。でもここねうまくね人が乗るところこうねえぐってあるんですよね、ルーフも。なので狭さはないの多分実際には、だけど狭い感じがしちゃうっていうところじゃないでしょうかね。母さんそれセンター側って倒れんの、来た、なんかありますか。あ、縦型のね、はい、ボトルホルダーカップホルダーかがついておりまして、まあこうやって見ると広そうなんだけどね、前から見るとまあまあ、でもまあまあこんなもんでしょ、だって3だもん。はい、っていうところです。では運転席周り行きましょう。まずねあのドアトリムのね
そこ多分アンビエントライトで光るな。後でやってみよう。まあね、こうデザインシュートドアノブのところまでね、こう続いてるのかっこいいなと思いますけど、でちょっと結構大きめなねボトルも入りそうな、ドアポケットがついております。でここはねやっぱアルミの感じで、でここなんか面白いんだよね。カーボンっぽいの、蝶っぽいんだけど、なんかちょっとこうラグ蝶っていうのなんかのゴザっぽい、そんなこと言っちゃいけないか、高級ゴザですよって言ってもね、そういう感じがして、でここあ意外と横方向に大きいのでいっぱい物入りますね。でこうやっぱコイン入れるんだね、やっぱいざという時必要なんだね。でこのシート、あこれ伸びます、いいね、これ伸びるやつね。でここやっぱり柔らかい、でここはしっかり生地で RS でも赤とかね入ってなくてシックな感じなんだよね。ここにちょっと赤とか入れたくなっちゃうじゃない。まあそれもそれでいいけど、なんか何もないのもいい気がする。でちょっとこの辺真っ暗なんでちょっとオンにしますよ私ね。大きめなディスプレイがありまして、エアコンのスイッチはこの物理スイッチ、うん、こんな感じでね温度のあれ上下できますよ、何できますよって分かりやすくまとまっております。でシートヒーターもついていて、でここにドライブセレクトがあるんですけど、これがねオートダイナミックエフィシエンシー候補法とってね、ここにあるんですけど、ここをねトルクリアと、このトルクリアはこれ公共での道路で使わないでくださいって書いてあるでしょ。これいつ使うかっていうと、ドリフトするときおかしいでしょ、ドリフトするときって何よって話なんだけど、ドリフトするとき使うモードなんですって。でですね、他にもの RS パフォーマンス、これいつ使うの、これサーキット走るときですよっていうような形でですね、たくさんドライブモードがあるのが今回の特徴です。でそれをまたね走りながらちょっとご説明しますけど、あの今回ねあのクアトロなんですけどね、リアのそのトルクをですね左右完全に独立で制御できるようになったんですよ、0、100まで。だからさっきのあのこのドリフトのモードにしたら、要は片っぽに100にして、はい、コントロールしやすくして、 RS パフォーマンスにしたらなるべくオーバーステアを出さない弱アンダーにしてすごくかっこよく走れるようにねするとか、そういった制御が細かくできるようになりました。で左右のこのトルクをねスプリットするのって、あの大体どっちかのブレーキをつまんだりしてやるのが多かったんですけど、これはですね片側を増速早くするのね。だから結果的にこれブレーキかけるとどうしても遅くなるじゃない、増速する方がより速く走れるじゃないっていうようなことね思うでしょ。だからねこの RS はねやっぱすごいと思うんですよ。なのであの0-100もめちゃめちゃ速いし、ニュルもあの出た時はこのクラスのトップタイムとか持ってのね、まあ、2021年の話ですけど、はい、そんな感じになってます。すごい速い車なので、ベラベラ喋りましたけど、ここに物置があって、でここにですね USB の C が2つついております。でこの辺シンプルね、スタートストップスイッチ、これオーディオのスイッチで、これシフトレバーでしょ。でここに、まあ、いわゆるサイドブレーキがあって、でねここはこうやってるとボンと大きく荷物置けるんだけど、ほらこれってやるとカップホルダー分けられます。でいろいろねフレキシブルに使えていいなと思うんですが、ここは何を置くんですかね。これでいつもね何置くのかなって思うんだよね。鍵かな、でも鍵バッグの中でいいもんね。これ何置くんだろう、ちょっと謎の置き場で、まあでもこれもちゃんとね滑り止めゴムまでついてんのよ、すごいよね。しかもね滑り止めゴムどっちにいるって方向もちゃんと書いたんだね、うん、ちゃんとこっち向きですよっていうのがあるんでしょうね。でここははい、手のひら、私の手のひら弱サイズの、はい、コンパクトなセンターコンソールが、はい、ありましたという形ですね。で、じゃあ今度こっち側を映していただこうかなと思います。でもこの運転席のもろ前ですけど、このハンドルにね RS って書いてあるでしょ。でねここねビューを切り替えると、これもねやっぱバーチャルコックピットで、ここだけ押しててもダメだ、ここだね、こんな感じで、はい、ナビの画面も映ったりとか、このあの方向音痴の私はねここに映ってくれると非常に助かるんですけど、まあこういうバーチャルコックピット始めたのがアウディですからね、まあこんな感じでねたくさんいろいろついてますけど、あの個人的には、あごめんマイク叩いちゃった、個人的にはねここに吹き出し口があるのはねちょっとなんですよね。
なぜかっていうと私ちっちゃいのでこう結構顔にくるんですよね。でそうするとねコンタクトレンズが乾くのよ。あとですねここにまあパドルシフトがまあついてます。これもアルミな感じでね、ちょっと寒い日だと冷たいけど、まああのまあレーシングローブして乗れってことなのかななんて思ったりして。であとはねここですね、おこれはもしやちゃんとライトがついてる。やっぱ走りのモデルでもこういうね、まあ、ラグジュアリー的なっていうか普段の生活に必要なというかあったら嬉しいぞ装備ちゃんとついてるんですよ。こういうとこも、ね、押すと光ったりとか意外とねそういうとこちゃんとしてんだよね。だからこれすごいスパルタンなめちゃめちゃ速いぞモデルなんですけど、でもその普段快適に乗るのに必要なあったらいいぞっていう装備がちゃんとついてるのがすごくいい。だからまああと走ってみてですけど、なかなかあのすごい包容力があるというか懐の深いそんな1台な気がしますよ。はい、エンジンルームこちらでございます。超やる気のあるエンジンルームだね。これ直列5気筒の 2.5 リッターターボエンジンです。で、パワースペック的には400馬力の500ニュートンメーターということでね、どんだけ力あるんだよって感じですけど、ギッチギチだね本当にね。いやでも5気筒ってすごいね少ないから、でも私結構5気筒なんだかんだなんだか好きなんだよな。はい、そういったエンジンルームでございます。いややる気みなぎってるわ、こういうとこかっこいいね。はい、ではちょっと走ってみたいと思います。RS3 だからな。いや本当だったらこれサーキットでねバーンとか、私あんまできないですけどドリフトバーンとかねちょっとやってみたいぐらいの勢いですが、まあ公道なんで普通に走りますけど、っていうかね軽いね。なんなのこの軽さ。カツさん、これ車重いくつとかってわかりますか？1500か、うん、まあまあ、1600 まあまあ、うん、でもそんなうわおっていうことは軽くないけど、でも軽いよね、あのフィーリングが全体的に。いやびっくりだなこの軽さ。いやでもほんと軽いな。ちょっと待って、これでこれエフィシエンシー、この車に一番似合わないやつ。あーこれアクセル踏んでもすごいだるい感じです。エココンフォート、まあまあこうこういう感じね。そんでオートでダイナミック、やっぱこの車はこれが似合うな。思ったより硬くない。でこれオプションで硬いぞサスペンションとかパフォーマンス高いサスペンションもあるんですけど、これついてる？オプションRS ダンピングコントロール、あ、ついてんだ。あ、じゃあこれ逆にこれオプションのダンピングコントロールシステムがついてるからこの感じなんだな。すごいねコンフォートとかだとほんとマイルドなんですよ、エフィシエンシーとか。オートにしとくかね、はい、これ一番最適にね車勝手にやってくれますから。いやいいねこれ。カズさん後ろは乗り心地どうなんですかこれ。すごくねしっとりしてていい感じ。あ、しっとりしてていい感じ。いや前もこれいいのよ、この車いいね。これ確かにねその運動性能だけで言ったらハッチバックよりセダンの方が上だねやっぱり。使い勝手で言ったらハッチバックの方がいいと思いますし、
やっぱこう RS3 ぐらいになると見た目もいろいろついてるから派手に見えるし、これ色も派手だけど、これであの普通のねこういうのいろいろついてない A3 のセダンとかってちょっと地味なね、かなりおとなしい感じの車になっちゃうんだけど、これはいいなぁ。これね RS3 ハッチバックってうちの事務所の社長も持ってたりするんですけどね、いつもねいい車なんでいい車なんて言うんだけど、確かにいいよね。でこれね1個前だから乗ってんのが、新しいやついいよって言おう。ああこうね結構小回りも効くしね、やっぱでこうああいうところで曲がりやすくしてくれてんですよね、増速して、それがいいよ。でね、もっとあのドリフトモードとか、まあ、ここはね行動なんだれ使っちゃダメようなんで使いませんけど、サーキット走れるようなモードとかいろいろついてますし、めちゃめちゃこれポテンシャル高いな。いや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 、ちょっと驚きました。あのもうパッと乗ってこの軽いと思わせるこのフィーリングと、で乗ってみての実際のこの乗りやすさと、そしてこう乗り心地もいいんだけれどもパフォーマンスも高いって、めちゃめちゃレベル高いですね。値段も高いんですけど、いやいやこれはねちょっといいな。本当の意味でいい車が欲しい人、そういう人にはこう絶大におすすめしたい一台ですね。いやわざと音聞きたいからね、M1S なんていうのにしちゃってますけれども、皆さん聞こえますか。というわけでやっぱりこれでどっか走りに行って期待すごい気分なんですが、まあ今日のところはね、まあ、これぐらいにしておいて、今度サーキットとか、ドリフトとかできるチャンスがあったらぜひやってみたいと思います。というわけで今日のドライブはいかがでしたでしょうか。最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。また一緒にお出かけしましょうね。またね。うわこれやっぱいいな。うほほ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 、誰もねいない住宅街じゃないからね、ちょっと音も楽しんじゃってこのウォンっていうのこれもいいよねしつこいっちゃう